コーナー参りましょう。食いしん坊の。さあ今週はクリスマス特集ということでお送りしております。今日ちょっと暑いですけどね、クリスマス雰囲気バーっと皆さんにお伝えしていきますので、ぜひ大切な方と今日はね過ごしていただきたいお店ご紹介したいと思います。それではどうぞ。今回はクリスマス特集ということで、霧島にありますシャトーレストランベルエポックご紹介します。場所は県立宮崎病院前の交差点を北にしばらく進むと左手にあります。ドーム型の天井が開放感のある店内は最大40名のパーティーにも利用されます。さらに雰囲気の異なる4種類の個室も用意されています。フランス料理店として人気のベルエポックさんなんですけども、こちらではどういったメニューがいただけるんでしょうか。はい、旬の食材、海の幸、山の幸をふんだんに使ったお料理をコース仕立てでご提供しております。シェフ自慢のフレンチが楽しめるんですね。はい、さあ今回はクリスマス特集ということで、ベルエポックさんのクリスマス限定コース並べていただきました。クリスマスディナーでお一人様12,000円になります。世界の三大珍味、トリュフ、フォアグラ、キャビアですね、こちらを使ったコースをご用意しております。この一コースで三大珍味がいただける、はいはい、冷たい前菜、温かい前菜、お魚料理ですね、でお肉料理、そして最後にコーヒーか紅茶と選べるということで、はい、ありがとうございます。その中でもですね、この冷たい前菜をフリュードメール、海の幸のサラダ仕立て、キャビア添えになります。メールというのは海という意味ですね。フリューというのは、産物とか恵みとかいうものですね。海の恵みが詰まった一皿。はい、はい、そうでございます。で海の幸が今回はニューカレドニアで育てられた天使のエビと申しまして、あと奥ヒューガサーモン、ムール貝、カド川で作られているカラスミ。お野菜は宮崎のカリフラワーとかズッキーニ。しかもですね、このズッキーニの上にちょこちょこっと乗っているこちらが、はい、キャビアですね。キャビアもカラスミものって、そしてドレッシングがかかってるみたいなんですけど、レモンとオリーブオイルで作ったドレッシングになっております。素材の味を引き立てるためにこういったあっさりとしたソースで仕上げております。さあこの中から奥日向のサーモンをいただきたいと思うんですけど、はいはい、西メラ綺麗ですよね、水が、はい、そこでの育ったお魚になりますので、すごく上品な味わいですね。キャビアを今日は乗せていただきたいと思います。いやもうこれ贅沢ですね。あ、脂がこうさっぱりしてますね。ですね。ちょっとこのサーモンとキャビアの塩味がいい感じで相まって、そうですね、しかもちょっとね、あのシャキシャキってするのが入ってたんですけど、はいはい、これはドレッシングに入ってたやつですかね。ですね。エシャロットというフランス料理で一番使われる香味野菜ですね。もう前菜からなんかワクワクしますね、はい、ありがとうございます。爽やかにいただけるので、はい、またここからこう食が進みます。ユミのメワッタカ。温かい前菜は宮崎県産黒毛和牛、山崎牛のブレゼ、赤ワイン風味、旬の野菜とともに、野尻町で肥育される山崎牛は県外に卸されるため、宮崎でもなかなかいただくことができないそうですよ。さあ続いてはお魚料理。日向灘でお取りできましたマダイとオマールエビのお取り合わせという形になります。またエビのプリッと感がもう見た感じで分かりますし、はいはい、ボリュームもあって贅沢ですね。そうですね。これ宮崎県産のマダイ。はい、それでございます。油をこう上にこうかけながらまんべんなく火が通るようにっていう。そうですね。しかもこの後オマールエビを入れたのが、このタイの旨味をまた残した油で焼いていくわけですね。そしてソースがパッとかかるわけですけど、はい、白ワインベースのクリームソースになります。リュクレレと申します。トマトとかパセリ、そういった香味野菜とお魚のエッセンス、ヒュメドポワソンを加えた贅沢なソースになっております。
しっとりふわふわ。このソース、はい、ちょっと酸味のあるソースですね。味を引き締めるためにですね、白ワインとビネガー、こちらの酸味を効かしております。なるほど。そのちょっと酸味がパッと広がるんですよ、はい、でこのマダイの旨味がグッと追いかけて出てくるっていう、ちょっと濃いめの白ワインと合いそうですね。なるほど。そしてお肉料理、宮崎県産の黒毛和牛のフィレ肉のステーキとフォアグラのロッシーニ、トリュフ風味になります。三大珍味の2つがもうここに詰まってるわけですか、はい、宮崎県産の和牛、はい、結構赤身の多めの感じでした ね、はい、油をこうかけながらちょっと強めで火を入れてましたよね、はい、旨味を閉じ込めるんですよ。なるほど、はい、そしてまあ盛り付けの時に一番下に引かれたこのクリームですか、トリュフが入ってるマッシュポテトになります。でその上にお肉を乗せてフォアグラ、はい、さらにまたソースがかかったんですけど、はい、こちらペリグーというソースになりまして、フォンドボーとかマデラ酒というお酒があります。それとかトリュフは刻んだ。下からも上からもトリュフが挟まれてるわけですね、はい、このヒレをチョイスしてるのは、はい、フォアグラの旨味を引き立たせるために赤身の肉を使っているところですね。メリークリスマス。上にかかったそのソースの香りがファッと広がって、はい、そのトリュフの風味も一緒に広がっていくんですけど、はい、そこからフォアグラのこの濃い感じが来た、さらに追いかけて和牛の旨味が、はい、一つ一つ順番に旨味が並んできてる感じです。ですね。まあ、冷たい前菜、そしてお魚料理、はい、お肉料理といただきましたけども、はい、デザートもまた可愛らしいデザートが出てきますね、はい、もうなんていうかな、贅沢絶品です。季節を大切にしたフレンチを提供するシャトーレストランベルエポック、特別な方と特別な時間をお過ごしください。はい、クリスマスディナーご紹介しました。素敵だったね。本当に美味しそう、うん、そして本当に羨ましい、ちょっとね一人でいただきましたけども、ね、まあ、通常はねランチコースとかディナーコースがあるんですけども、うん、まあ、今回はクリスマスディナーということで12月22日の土曜日から25日の火曜日までもうこの日だけの限定コースなんで。なるほど。でこれはまあ2名様からの要予約となっておりますのでね、うん、これはもうぜひ皆さんちょっと若干空きがあるということですのでぜひご予約いただきたいんですけども、まあもう最初からもうすごいボリュームだったでしょ、うん、あの冷たい前菜のお魚とかも、はい、宮崎県産のものとかもふんだんに使われてるので、ね、しかも三大珍味が入ってるっていう、ね、いや小声に並んでも VTR 思いっきり言ってたからコースの中に三大珍味が入ってるってもうこれは贅沢でしょう。あったかい前菜には今度はまたお肉が入っててっていうことですからね。なかなかこう県内で食べれないっていうお肉だったら、うん、それもまたホロホロっと口の中でほどけてですね。あ、それも食べたんですねそれもちょっとやっぱり私は確認しとかないとですね。まあ、もちろんもちろんそうだ。そうなんですよ、うん、そこからまたお魚料理があってお肉料理、またお肉料理がね、このフォアグラとこのヒレ肉おいしいもうね本当に、あ、トリュフというのはこういうものかっていうこの風味も感じながら、もうねこれはもう大切な方とこうディナーしてたらもう会話も弾むし、うん、一つ一つが本当に丁寧に作られてるので、お肉とかもちゃんとあの焼いた後にちょっとしばらくオーブンでやってっていう、じわっと火を通してるのでもうちょうどいい柔らかさ、高さがお肉があってフォアグラがあってて、テンション上がりすぎて思わずメリークリスマスって言いましたからねもう私も口からパッて出てからも言っちゃったと思って、言ってしまうわあれは雰囲気を作りたくなるぐらいのもそんな時じゃないとっていうねいや
もうでもね本当に贅沢なひととき、もう大切な方とお過ごしいただきたいですので、ぜひですねまずは予約をしていただきたいと思います。それでは場所のおさらいです。場所は県立宮崎病院前の交差点を北にしばらく進むと左手にあります。そしてプレゼントいただきましたランチコースミストラルをペア1組の方にプレゼントです。こちらは2500円のランチコースとなっております。応募方法番組の最後でお伝えします。ぜひご応募ください。はい、今日ご紹介したお店の情報はこちらでチェックしていただけます。 MCN のホームページからアクセスできる加入者限定サービス宮崎グルメ情報、そしてスマートフォン専用です、完全無料で誰でも使えますグルメット、ぜひご活用ください。さあそしてベルエポックさんではですね、まあ、クリスマスが終わったら今度はお正月が来るということで、おせちもご予約受けたまわっております。こちらがですね3万円のおせちなんですけども、うん、まあ、これもですねまた姫アワビが入って、そしてズワイガニがあって、そして宮崎県産の黒毛和牛、もういろいろ美味しいものが、フォアグラも入って合鴨も入ってと贅沢なおせちになっておりますので、こちらがですね12月31日にお引き渡しなんですけども、ブランダジュール霧島本店さんにてお渡しとなりますのでですね、ぜひこちらもお問い合わせいただきたいと思います。ぜひ皆さん素敵なクリスマスからのお正月お過ごしいただきたいと思います。以上食いしん坊のお送りしました。はい、ゆみちゃんでした。では CM の後はあきらの交通安全教室お送りします。